まで来ないとこれもいけない。これも半分。普通にあそこのデリーの近く。Happy day! 3, 2, 1, happy day! いい出会い。初めて東京来た人。初めて東京来たメガオか。踊る前の画面に誰や。でした。歩きスマホはやめましょう。歩きながらスマートフォンや携帯電話、ゲーム機の操作は大変危険です。歩きながらスマホなどを操作すると視界が狭くなり、周辺の歩行者や自転車、バイクなどに接触し、思わぬ事故やトラブルにつながります。また、周りが歩く人が離れてならないため、他の通行人が回避する必要があるなど、マナー違反にもなります。道でスマホなどを使用する場合は、道の端に寄るなど、歩行者の邪魔にならない場所に移動し、立ち止まって操作しましょう。歩きながらスマホなどの操作は絶対にやめましょう。I feel real bad about it.
I'm It's like a done. week. Сейчас увидим.思わないな。遅いわけでもない。だからもう別のくないですか。Sucesso, já ouvi. They match. Almost a year ago? Almost a year ago. めっちゃ良かった。動線上がればいいかな。
月になってめっちゃ今でかくなってきてるから This is the last Halloween and you have to 行かなかったね。お、こんな店あんの？何かだからあの人にさ、電子音楽あとあれなんですよ。Yeah.
Ah?反対側かも。天ぷらだし
今日聞いたんだよ。